はい、たけひとです。今日はついに発売になった iPhone X のレビューお届けしようと思います。はい、ということで今日2017年の11月3日にアップルから発売になりました iPhone X、 私ゲットしてここにありますので、今日はレビューをお届けしていこうかなと思います。で、 iPhone 8のレビューも私行っておりますので、もしね気になる人はちょっとカードの方をクリックして見ていただければなと思います。それでは早速外箱から出していきましょう。なんか前より簡単になったのかな、包装がね。 iPhone X 外箱から出しました。こんな感じの箱です。ちょっとね後で拡大してお見せします。開封と外観をお見せした後に、私の持っている iPhone 8とベンチマークの比較、それから Face ID でねちょっと検証したいことがありますので、そちらを検証していこうと思います。最後まで見てくださいね。はい、それでは iPhone X 早速開封していきましょう。これ iPhone 8と一緒で、ここから開封する感じだね。前と一緒です。こっからペロペロで剥がす感じです。じゃあ剥がします。スッと、はい、出しました。はい、こんな感じでございます。じゃあ早速箱を開けていきましょうか。いきます。よいしょ、バカリンコ。デザインバイアップルインカリフォルニアがあります。じゃあこれを避けるともう本体がすぐ出ます。せーので、よいしょ、ドーン、出ました。これが iPhone X でございます。見えるかな、ちょっと見えづらいかな。で、ちょっと本体は後にして付属品見てみようかな。これをこのままどけると付属品という感じでございます。いつものね電源が入ってて、あとはまあイヤホンですね。いつも通りの中身という感じで、8の時にねジャックついてますかって言われたんですけど、裏についてるんですよね、ジャック。こんな感じでライトニングのヘッドホン端子の変換ジャックも裏についているという感じです。こんな感じですね。はい、早速ビニール剥がしちゃいますね。これペロペロっと、こういう感じでペロペロっと剥がします。裏面だけしかついてない。あ、表もついてた、ついてたよ。嘘ついちゃった僕、ごめん。表もちゃんとついてましたね。剥がします。よいしょ、剥がしました。こんな感じと。それではね、ちょっと開封して本体出してきましたので、ちょっと iPhone X の特徴なんかお話ししていこうかなと思います。まずやっぱりこの iPhone X 最大の特徴は 5.8 インチになった有機 EL ディスプレイですね。ついに iPhone も全面液晶になりましたということが今回やっぱ最大の売りだと思います。で、これ名前がね、レティーナディスプレイではなくなって、スーパーレティーナ HD ディスプレイっていう名前に変わりました。iPhone 8と比べると一回りでかいかなみたいな感じですね。プラスとの差ほどではないですけどね、ちょっとデカめという感じでございます。で、チップに関しては iPhone 8 プラスと同じ A11、 A11 ですね、のバイオニックのチップがついているので、多分スペック的メモリに関してはね、後でちょっとベンチマークでお届けするんですが、速度的にはほとんど差がないんじゃないかなと思います。やっぱチップが一緒なんでね、同程度の性能というところが大体予想がつくところではあります。ついでカメラですね。裏面向けたところにあるカメラ、よいしょ、これはね8なんでシングルですね。なんだけど今回 iPhone X になってこんなカメラになりました。これが、ね、iPhone X のカメラですね。こんな感じです。こんな感じのカメラ、デュアルカメラが今回搭載になりました。プラスにはね、もともとデュアルのカメラなんですが、 iPhone X もデュアルカメラという状態になっております。で、プラスはね、広角側のカメラだけが広角手ブレ補正だったんですけど、 X は両方とも望遠も広角も両方とも手ブレ補正に対応という感じになっております。で、広角側が F1.8、 望遠側が F2.4 のレンズという感じで、両方ともね、1200万画素で写真を撮ることができるということです。インカメラここについてます。ちょっと分かりづらいかな、この辺についてるはずなんですよね。で、今まではインカメラという言い方をしてたんですけど、今回からはトゥルーデプスカメラという名前になりました。700万画素で F2.2 のレンズがここに搭載されていて、ポートレートモードとかでね、セルフィーが撮れたりと、いろいろとあのソフトウェア的に綺麗な写真に見えるような技術がいろいろ搭載されております。 Face ID を支える技術、顔認証でロック解除できるっていう技術を支えるのがこのトゥルーデプスカメラという感じなので、実はね、ここのカメラが今回あの技術的に言うと一番肝なんじゃないかなと思っていたりします。 iPhone 8から採用にあった地位での無接点充電をこちらの iPhone X も対応しておりますので、ワイヤレスで置くだけで充電するということが10も可能になっております。で、カタログ値で言うと、インターネットの利用で大体12時間ぐらい持つって書いてありますけれど、やっぱカタログのね書いてある感じなので、どれぐらい持つのかなっていうのはちょっと実際使ってみないと何とも言えないかなと思います。で、 OS なんですが、もちろん iOS の11最新版が載っている状態で
販売されているという感じでございます。ちょっとね外観をお見せしておこうかな。ここにね長いボタンがついている。これは何なんだろう。電源ボタンの位置とかがちょっと変わっているな。8とかと比べるとちょっと分かりづらいかもしれないんだけど、こう並べてみようかな。8はねここに1個ちっちゃい今まで通りのサイズのがあるんだけど、10になったらね長くなってるね。ここがこれ違うが10ね長くなってます。で下に持ってくるとスピーカーこっち片方だけついていて、ライトニングケーブルという感じでございます。で画面に向かって左側はいつも通りのスイッチがパチパチとするスイッチが1個、それから音量のプラスマイナスがついているという感じですね。それぐらいかな。で画面上には何にもボタンが、表面にはね何にもボタンがついていないという状態です。で裏面向けるとこの辺はね iPhone8 を踏襲してる感じですね。ほとんど何もなくて iPhone って書いてあって、ここにリンゴマークがついていると。でカメラが相変わらず出っ張ってますね。相変わらず出っ張ってるねカメラ。ちょっとこうやったらわかるかな。はい、相変わらず出っ張っているという感じでございます。なので見た感じで言うと、やっぱホームボタンがなくなった、それから電源ボタンがちょっと長くなったというぐらいの差でしか今パッと見ないな。で横がねなんか今回ステンレスだかアルミ、ステンレスだったかな、なんか医療器具で使われるのと同じようなステンレスを使っているというところが結構売りだったみたいなんだけど、やっぱり見た感じのね色の具合がね iPhone8 と全然違うかも。こんな感じの色ですね。ちょっと10と並べ、8と並べてみるとこんな感じ。色のね光の輝き方とか全然違うでしょ、ね、こんな感じの色の差があります。ピカピカですね。はい、それではね早速ちょっと電源入れてみようかなと思います。いきます。それでは早速電源ちょっと入れてみます。ここ長押し、ポチリンコ、電源ボタン長押し、きた。はい、アップルマーク出ました。まあ、いつも通りっちゃいつも通りですけどね、アップルマークです。で、いつも通りもハロー出てきましたね。おお、やっぱ画面でかいな。すげえでかい。こんな感じだ。へえ。やっぱでかいよ。全面液晶。嘘じゃなかった。嘘じゃなかったってもあれかもしれないけど。おーおお、でかいね。ちょっと iPhone8 と比べますけど、やっぱり表示領域が全然違うね。こんなに違うよ、ほら。おお、こういう感じでスライドしていくんだね。ちょっとじゃあ行きましょうか。よいしょ。ノーシムカードになっちゃいましたけど、一旦行きます。日本語選びます。日本語。お、デバイスを近づけるとそのままセットアップが終わりますって書いてあるな。ちょっと近づけるっていうのはどうやるんだろう。ちょっと近づけてみようか。へえ、知らなかったよ。近づける。新しい iPhone を設定するっていうのが出てきたんで、このまま続けるってやってみちゃおうかな。行きます。続ける押しました。接続中って出た。他の iPhone を待機中。このイメージを iPhone の内枠に入れてください。あ、こっちのか。こっちの、こういう感じ？これやるのかな？お、これで完了なのか？なんかいろいろこうやって説明が出てくるんだね。ちょっと、使い方が変わってるからだと思うんだけど、画面の下端から上にやると、ホームに戻ることができますというようなアニメーションが出てますね。ホームボタンがなくなったんで、その代わりに、一番下の棒を上にすることでホーム画面に移動することができるようになりましたというオペレーションに差が出るようです。で次、最近使用したアプリを切り替えるのは、あ、ちょっと止めて左右みたいな感じなのかな。ちょっと止めて左右に切り替えみたいな感じになるみたいです。どうやらコントロールに素早くアクセス。あ、なるほど。コントロールは下から上じゃなくて上から下に下ろしてくる感じ。電池のマークとかあるこの辺をタップして下に下げるとコントロールパネルが出てくるというような感じみたいですね。で、ようこそ iPhone へってことみたいなんで、じゃあ早速やってみましょう。ピロリン。まだインストールが全然終わってなくて、今インストール中ですね、バリバリ。はい、ということで、もろもろアプリのインストールも終わって落ち着いてきたので、今立ち上げてみましたという感じです。で、液晶の感じなんだけど、まあ、でかいっていうのはあれとしても、ちょっとそのね、見比べて今見てるんだけど、ちょっとね、僕がこうやって液晶を見比べてみると、やっぱり綺麗にはなってるなーって感じがしますね。有機 EL になって。発色が良くなっている感じがする。こうやって見比べるとね。発色が良くなってるのと、あとね、色合いがなんか落ち着いて見えるというか、絵みたいな。うん。8も十分綺麗なんだけど、それよりもよりなんか、絵を見てるような綺麗さがあるなーっていう感じがしました。このホーム画面だとね。はい、それで同じようにね、Geekbench 4で、どれぐらい早いのかを確認してみようと思います。やっぱり iPhone X にね、対応したいアプリだとね、上下がね、黒くなっちゃうね、こういう風に。
だからいくら全面液晶と言いつつもアプリが対応してないとやっぱこうなっちゃうんですよ。なので iPhone8 とほとんど見てるものが変わらないというような状態になってしまいますね。だからやっぱりいろんなアプリがね早くこれに対応してくれることを願うばかり。全面液晶に対応してくれないとね、ちょっとあんまりその何でもかんでも全面で表示するかっていうのはそういうことではなさそうですね。それでは早速 CPU やってみましょう。これはね両方とも A11 バイオニックなんで一緒なんじゃないかなと思いますけどね。ランベンチマークポチッポチッ。ちょっと iPhone X の方が早く終わったね。シングルコアが、iPhone8 は4217、シングルコアが4264ということで、50ないぐらいの差。で、マルチコアが iPhone8 が10286、iPhone X が10335ということなので、この差はやっぱりもう誤差レベルですね。ほとんど差はないと言えると思います。で、見た感じ、ここにね、プロセッサーのクロック数とか出てるけど、2.1GHz なんだろうな、きっと。で、ワンプロセッサー6コアズというところなんで、全然変わらないですね、この辺までは。ここでね、書いてある通り、メモリの容量がちょっと違うぞというところが分かったのかなと思います。こっち iPhone8。iPhone8 は 1.95。こっちは 2GB、3GB ですね。なので、iPhone8 は 2GB。iPhone X は 3GB メモリを積んでいて、CPU は全く一緒という感じでございました。それではですね、iPhone X の肝である Face ID ちょっと登録してみようかなと思います。セットアップの途中でもできるんですが、まあ、動画の、ね、撮る都合上、後回しにして今やってみようと思います。で、設定画面から、前はタッチ ID とパスコードっていう項目だったところが、Face ID とパスコードという風になってますね。なので、ここ使ってちょっとやってみようと思います。これを押すと、パスコードをいつも通り入れるんですよね。こんな感じの画面が出てきますということですね。こんな感じです。 iPhone のロックを解除っていうのを押したらもういきなり Face ID の設定方法ってのが出ましたね。こんな画面に従ってやっていく感じになりますんで、ちょっとやってみましょう。これで自分の顔を入るように頭を動かして円を描いてください。こういうことかな。1回目のスキャンが完了しました。出ました。続ける。円の枠内に顔を入れる。ゆっくりと頭を動かして円を描く。こういう感じで、2回目のスキャン、これで完了みたいです。本当かな、これでできるとすごいね。へー、あ、なるほど。ここにね、鍵のマークがあって、僕がこの端末を見てないときはこうやってやってもロック解除されない、オンになるんだけど、僕が見てないと、このカメラに対して見てないと鍵が有効にならないで、スワイプしてもホーム画面にはいかないという感じですね。パッと見る、解除できる。なるほど、こういう感じだ。すごいね。ちゃんと認識している、そんな感じがします。で、ここで実験なんですよ。私は気になっていることをいくつかやりたいなと思っております。まず一つ目、一応サングラスかけてでもできるよっていうふうに書いてあったので、早速ちょっとサングラスをかけて本当にできるのかね、ちょっと実験してみようかなと思います。サングラスしてない状態で、見てない状態でこうやってもダメだけど、見たら、あ、ちゃんとロック解除される。すごい。あ、これと分かりやすいんだな。こう電源入れてこうスワイプするとロックかかってると Face ID って聞いてくるんで、この状態でこうやるとロック解除されるんだ。ああ、なるほどなるほど。こんな感じです。で、サングラスかけても大丈夫、これ気になったこと。サングラスは大丈夫ですね。やっぱりちゃんと Apple が言ってる通り、サングラスはどうも赤外線透過して目の見てる見てないもちゃんと判断できるみたいなんで大丈夫。次、多分これも大丈夫だと思うんだけど、一応帽子とかこういうのもどうかなって気になるじゃないですか。ちょっと帽子かけてやってみますね。帽子かぶる、見てない状態で、このままポイと、まあ帽子大丈夫だね。これはまあいけて当たり前かなって気がするんですよね。帽子サングラス OK で、僕が一番懸念してることなんだけど、これですよ。これ日本人は冬になるとやっぱりマスクする人多いでしょ。満員電車乗ったりすると映されたくないから風なので、マスクはダメなんじゃないかなと思うんですよね。根拠としては、こう顔がある部分の結構ほとんどが隠れるじゃないですか、顔の。そうすると多分フェイス ID は認識しないんじゃないかなと思うんですよね。なので日本人の冬にはフェイス ID はちょっと僕は厳しいんじゃないかと実は思っていました。なのでこのマスクね、これからみんな使うでしょ、マスクね。これを使ってどうなのかっていうところの実験ちょっとやってみようと思います。普通にマスクするとちょっと声聞きづらいかもしれないけど、こんな感じになるじゃないですか。この状態でさあ、ここが勝負なんですよ。僕的にはやってみます。いきますよ。 Face ID やっぱダメだよ。
マスクしてたらロッカーでされない。これだからね、これだとちょっと困るんだよね、フェイス ID。やっぱダメ。マスクしてるとロック解除できません、フェイス ID は。やっぱりちょっと顔の大部分が隠れてるからなんだろうな。なのでこれ、日本人は満員電車の中でフェイス ID を使うことができない。残念。これはね、僕はちょっと予想してた通りなんだよな。やっぱダメだね。ここまで隠れてるとダメ。ちょっとずつ出してみようか。鼻が出てるとどうでしょうか。鼻だけ出してみる、こういう感じで。もう一回行きましょう。ダメだね。鼻が出ててもダメ。ダメだ。全然ダメだよ、これ。じゃあ、上唇まで行ったらどうですか。ここまで。こういう感じ。ダメだ。これじゃダメ。ここまで出すとどうですか。ここまで出すと大丈夫。だからもう、マスクで口が隠れた段階で使えない、フェイス ID が。ここまで隠したらもうダメ。こうやってるとダメだね。全然反応しません。なのでちょっとマスク外すけどさ、僕が今検証した結果、マスクをつけてるとフェイス ID は全く反応しないということが分かりました。満員電車、マスクしてるときはもうパスコード入れるしかない。さらに手袋なんかしてた日にはもう、まあ手袋してたらタッチ ID もダメだけどね。なので冬よくマスクするんだけど、なるべく便利に使いたいっていう人はやっぱり iPhone8 の方がいいかもしれないね、これ。今日は2017年の11月3日金曜日に発売になりました Apple の iPhone X についてレビューさせていただきました。 iPhone8 との差としてはやっぱりサイズ感ちょっと大きくなったなっていう感じはします。でもプラスほど大きくなってないんで、まあまあ持ちづらいっていうほどではないかなという気がします。そんな中で液晶がね、全画面になって、まあまあいろんなものが大きく見えるというところは一ついいのかなと思います。それから Face ID についてはこの状態だとね、何ら問題なく使えるんですが、まあ、ちょっと日本人独特の文化といえば独特の文化なんだけど、マスクをしていると全く反応しない。冬場だからほとんど使えないと、日本人はね、いう感じがしたというのも私の検証で分かりました。で、これがね、あと価格差ですよね。価格差が、この iPhone8、私 64GB なんですけど、112,800円に対して iPhone8 の 64GB、こちらが 78,800円なので、34,000円差があるんですね。で、まあ、これをどう取るのかということが、やっぱりどっちを買うのかというところにつながるのかなと思います。液晶の綺麗さ、それから Face ID、その辺の良さっていう意味ではもちろん iPhone X になるでしょう。ただ、今、さっき検証したように、マスクでは使えないんで、性能はほぼ一緒だったので、そういうことを考えると、まあまあ、タッチ ID 残した方がいいよっていうこと、タッチ ID の方が使いやすいじゃんっていうことになったんであれば、やっぱ iPhone 8、iPhone 8 Plus を今回は選んでおくというのもありなのかなと思いますし、これから Face ID のね、端末がどんどん増えていくと思います。来年の iPhone に関しては、11になるのか何になるのかわかんないけど、多分全部 Face ID でタッチ ID なくしてくると僕は思ってるんですけど、そうなると日本人は冬はちょっとね、厳しい、使いづらくなっちゃうなっていう気がしてきました。やっぱりだから最終的にはね、サイズ感、タッチ ID があるかないか、それから金額というこの3点を加味して iPhone X にするのか iPhone 8にするのかっていうのを皆さんそれぞれ考えていただければ、自分にとってね、今日現在自分にとって一番ベストなチョイスというのが見つかるんじゃないかなと思いました。はい、ということで今日の動画が良かったなと思ったら高評価、これからも私のチャンネル見たいなと思ったらぜひともチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。では。